渡瀬大橋渡瀬大橋は、群馬県立林市下佐川田町に所在する、渡瀬せ川及び矢場川に架かる橋である。上り線の一部が、栃木県佐野市船津川町域に架かる。1934年10月30日開通。それまでは主に上流に架かる高橋に迂回していた。橋の下流には、東武佐野線も通っている。徒歩、自転車。 自動車いずれも通ることができる。橋町546.6、福音5.5メートル、主計管60メートルの2連のブレースドリブタイドアーチ橋と28連の後半桁橋であった。大型車の交通量増加と老朽化に伴い、1975年、掛け替えに着手され、1981年に下流側に隣接して新橋を建設した。 橋町551.5メートル、福音9.75メートル、主景六60.6メートル。急橋は順次通行制限を行い、歩行者専用橋として使用され続けた後、1996年に急橋を解体して掛け替えを行い、主景六60.6メートル。2000年に上下線片側2車線での共用開始された。渡らせ大橋から、 下流は約1 0トルもの区間、深海橋まで一般道の橋は架けられていない。ありがとうございます。